おはようございます。ありがとうございます。イエーイ。どのくらいの割合だったか。いやもうマジプレッシャーしかないっすね。後世のみんながめっちゃ頼りになるんで、と自分がなんか SP ダンサーで引っ張るというよりかは、なんか自分が入ったことによって、まあみんなを押し上げられたらなみたいな感覚の方が強いっすね。いやもう夏木さんのキャラ任せですね今回は。間違いなく。タカタカタッタカタカタッタカタカタ。そうですね、もうあの今シーズン あのみんな集まって全体会議とかをしているときに、その SP をどうしてもなんかこう呼ぶ会が欲しいねってみんなで話し合って、僕らに持ってないものをやっぱ持ってるダンサーさん、まあ、B-Boy を選びたくて、レトロゲームとかそのゲームっぽい世界観をこうみんなで作りたいねって話したときに、もう一発目にあ、ここで SP ダンサーのそのちょうど RAB とかそのアニメとかそういうゲームとかオタク界隈のその世界で戦ってる厚木さんとかめっちゃいいんじゃないってみんなでなって、確かに俺らに持ってないで、キャラクターも強いで、この世界観に合うってなった時にもう厚木さんやなと思って、自分たち で作ったのが半分ぐらいで、そこでこういろんなエッセンスを加えてくれたのが厚木さんみたいな感じで、ソロの部分だったり、あ、これこうしたらいいんじゃないみたいな、そこから結構こうアイデアが派生して今のショーになったんで、ほんと半分半分ぐらいでみんないい感じでアイデア出し合えてて、うん、いい環境ですね今。1,2,3,4,5,6,7,8,1,2,3,4,5,6,7,8 小学生ぶりですね、こんなカラフルな服を着るの。見せくらった。あ、いいよ、インタビュー取られるからね。正直自分に務まるのかなっていうのは本音でしたね。自分がいなくてもかましていけてるってイメージがあったんで、エイトロックスはすごい、まあ、硬派で、まあ、ある意味すごいこうまっすぐなブレイキンをしてる子たちだなって思うん で自分がやっぱすごく特殊なダンススタイルなので、まあ、自分のキャラクターだったりちょっとコミカルな部分だったり、そういうところはそうですね、今のエイトロックスには確かにない部分かなとも思ったんで、そういうところで自分はもしかしたら起用されたのかもとは思いましたね、まあ、今までにはない後世エイトロックスさんのショーにはなってるんじゃないかなとは思いましたね。まあやっぱこう最初から D リーグ見てる人たちからしたら、まあ、次はどんなことやってくれるんだろうみたいな、そろそろなんかネタも尽きちゃうんじゃないかなみたいなことももしかしたら思ってる人もいるかもしれないんですけど、まあ、まだまだ可能性とか引き出しが全然あるんだよっていうのを、まあ、このショーで、まあ、見せられたらなとは思いますね。言うとりますけど。ありがとうございます。いやあっという間だったなっていうところがあるのと、あとは結構順位がやっぱまだギリギリなんで、あと5ラウンドでまあ1位か2位のどっちかに行って、あの決勝大会行きたいなとは思ってます。やばいね、あと6時間後だもんね。意外とリハ終わってから一瞬ですね。あっという間。最初の方長く感じたんですけど、フットワークのジャンプをバックジャンプしようね、今普通のジャンプにしようと思ったんですけど、いまだにドッキリじゃねえかなって思ってあるなんか第一生命さん総出でね、やっぱドッキリなのに1500再生妙にリアルというか、これはね、あつきがコントロールするんですよ、俺らを。SP ダンサーみたいなもんですね、これが64
懐かしい。あー。お願いします。お願いします。つゆさんは？いや、そこです。3。2.5。大丈夫です。はい。ある意味入ります。入ります。あれ？見たことあります。よろしくお願いします。はい、ストップでーす。今、残り3秒なので終わります。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。あとね、最初の結構手の動きとかを。これまずいですね。マジきしい。何かが出る。ちょっと練習の5倍疲れます。でもやっぱ気持ちはめっちゃ乗りますね。ステージ立つまであんま自信なかったんですけど、なんかちょっと自信湧いてきましたね。なんか俺ならいけるなっていうって言わせてください。今だけは。いい感じ。あ、どうぞ。めっちゃいい感じね、動きの小ささとかはあれこっち側から見るとやっぱり自分らは大きく踊っててもやっぱり見える方はちっちゃく見えたりするんで、なんかいろんな部分、そういういつもは気づけない部分が見れて面白かったですね。いや、なんかやることは結構やったなとは思ったんですけど、まだ直前にちょっと抗いたいみたいな気持ちもやっぱ出てきて、一回リハでやった安牌なものを出すよりかはちょっと攻めた方がいいなとは今思ってます。もうやることはやってきたと思うんで、あとは全力で楽しみましょう。よっしゃ、お願いします。お願いします。コンセント本当はいいんじゃない。よっしゃ、えいえいえい、優勝しましょう。あつきさんの力も存分に使って、いつものエトクソを出してれば問題ないかと思います。じゃあ俺らはできる、俺らはできる、俺らはできる、俺らはできる。 Let me hear you say Go say エトロックスボー。はい、お願いします。いや、頑張ってください。よろしくね。行ってきます。そんせいだわ。よろしく。あ、いや、もうトータルとしてストーリー性があって、3、2、1、コーセイ8ロックス。連続で出ております。8ポイント、 8.5 ポイントも出ている。合計は 64.5 ポイント。ありがとうございました。最後見ました。人間が自転車になるって誰が そんなことできるんだって。クリエイティ…くそー悔しい。もっと見せ方とかあったんかなとか思うけど、ブレイキンの可能性をもっと広げて、もっとブレイキン人気に なってほしいなっていう思いがあるので、引き続き構成エトロック、そして今日の D リーグまだまだ盛り上がっていきましょう。ありがとうございました。伊勢さん、ありがとうございます。悔しい。取り返す、みんな悔しいよ。むずい、 D リーグむずい。いや、俺クリエーションだけはめっちゃあると思ってたんだけどな。発想ある、ありすぎでしょ。どういうことよ、マジで。何を基準にちゃってしまう、わからん。悔しいなぁ、これは。いやいや、全然良かったんだ。いや、めちゃくちゃ良かったよ、パフォーマンスは。マジでまだ見てないけど、あれやけど、ダメだ、もう今マジでポジティブになれないぐらい来てる、メンタルが。マジか、あんなポジティブなショーケースしたのに。いや、マジでショーケース本当良かったっす、本当に。でも分からすけ、俺最後にはマジでこの D リーグ終わった頃には分からすけ、マジでガバ悔しいもん、マジで超ムカつく。いや、本当にみんなありがとう。もうマジで本当にやってくれました。頑張った、マジで。あー、くそー。もう
本当ごめんねみんな。いやいや、いやマジでありがとう、本当にありがとうございました。せーの、うわーうわーうわーイエーイ。ちょっとこれを受け入れるのにもまた自分の中ではちょっと時間がかかりそうだなって思いますね。だいぶ食らいましたねやっぱ。と同時にすごいやっぱりこう D リーグって華やかな世界でもありつつ、だけどその反面ものすごい残酷な世界だなとも思いましたね。こうやってみんなで時間をかけて作り上げたものがたった2分で終わって、その場ですぐ点数が出てすごいシビアな結果になったりもするんで、めちゃくちゃ残酷な世界でもあるなって思いました。でもこれが戦いの世界だし、やっぱプロリーグって言われるゆえんでもあるなとも思いましたね。そうですね、まあ、最初やっぱ僕は、まあ、みんなの技術のところしかやっぱりまだ大きくは見えてなかったんですけど、やっぱ彼らの人間性みたいなところも見えて、口数少ないメンバーとかもいるんですけど、でもめっちゃ熱いもん持ってるんですよみんな。やっぱ彼らのブレイキンにも出てるんだなってやっぱ思ったし、本当に多分ね、彼ら彼女らはもうある種覚悟決めてもう挑んでんだなっていうのがめっちゃ分かりましたね、今回のラウンド通して。で僕はまた皆さんをね、視聴者側になって、まあ、みんなを応援する側に回るんですけど、まあ、もっと彼らの魅力とかをこう違った視点で、まあ、みんなに伝えられたらなって思うんで、僕は引き続きもう彼らを全力応援します。難しいですね。自分が見た感じはもうめちゃくちゃ良かったし、ね、リハも練習も見てきたけど本番が一番良かったし、あのショーケースはあつきさんなしじゃ絶対できないショーケースだと思うし、ファンのみんなにも絶対喜んでもらえたショーだったと思うし、難しいっす、はい、悔しいっす。そうですね、この経験そしてこの悔しさを直に爆発させたいと思います。めちゃくちゃムカつくしめちゃくちゃ悔しい。見とけよ、エイトロックスぶちかますけどな。そうですね、次回はみんなが待ってたエイトロックスが見れると思うんで、皆さん次回もお楽しみにしててください。ぶちかましますエイトロックス、そしてチャンピオンシップ連れていくんで、皆さんこれからも応援よろしくお願いします。全然納得できないし、ちょっとなんだろう、分からんくなってきたって感じなんですけど、うん、分からん、マジで分からん笑えてないもんね今俺あんまりオーディエンス投票の時のやつも見てて、なんかもうちゃんと しっかり結果が出たら、まあ、受け止めなきゃいけないんでこう受け止めようとしてたんですけど、マジで顔が笑えんすぎてもうマスクあってよかったそんぐらいね、やっぱりもうマイラウンドマイラウンド思いもあるし、気合入っとるけんやっぱ、うん、楽しかった、はは、じゃあ今日は全然すまんぐらい続いてるね、負けもちょっとラウンドをしっかりまたね超えれるように、うん、絶対優勝目指して頑張ります。最低はコーニャー、そうなんじゃない、結構前から自分の中でお友達としてから構成考えてて、結構今年ルーティーン全然使ってないんで、もう詰め込もうと思って、まあ、みんなにそこはなんか詰め込むけどいいですかみたいな感じで言って、まあ、本当に勝ちにいってるショーを作ってるつもりではいるんですけど、いろんな結構アクシデントがあって、結構メンバーがいない状態で練習とかあって、まあ、自分の中では結構不安で、いつもなんですけど、まあ、思うようにいかないなっていうことが多くて、結構不安な気持ちではあります。不安もあるけど、なんかあと、まあ、今日もあとちょっとしかない、1時間ちょっとだけどここでいっぱい練習して明日も
詰め入れれば、であと当日練習すれば大丈夫かな、大丈夫なんかな、ちょっと不安不安です。みんなめっちゃ頑張ってるんで、絶対本番にはなんとかなります。1日だけだけど交流が遅かったから、動画見た時にこれ覚えられるかなっていうのがすごい一番思いました。振りを覚えるのが苦手なんで大丈夫かなって心配はありました。でもあと本当に明日、今日と明日でクオリティをどれだけ上げれるのか。そうですね、やっぱり急遽こうショーケースを変えることになって、もうみんなの脳みそフル回転で新しいショーケースを、まあ、数日で作り上げてるんで、まあ、正直体的にも脳みそ的にも結構もう限界来てる中で作ってるっていう状態です。出れなくなったっていう報告受けた時は、まあ、正直うわどうしたらいいんやろうみたいな、うわどうしようっていうもう焦りとかテンパりが大きかったんですけど、まあ、いざなんかもうやっていくと、もう正直もうやらないといけないんで、まあもう本番って待ってくれないんで、もうやらんといけないんで、なんかもうそこで気持ち勝手にカッて切り替わって、逆になんかもう作っていくのがどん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 なんか楽しくなったってあれなんですけど、なんかいけんのかみたいな、どんどんなんかワクワクしてきましたね。なんか別に今ではもう不安でもないし、もうちゃんと作り込めたんで新しいショーケースも最初はテンパってたんですけど、今は全然もう不安はないです。はい、もうちょっと開く俺らなんか、いやゆいかがこのここから行けばいいけど、ここから、頭が下の状態から行ってるけん、そういうこと。おはようございます。いやもういい感じですね。意外といい感じにできました。昨日ちゃんと踊り込みもできたし、なんか意外ともう安心するぐらいまで、なんか最初はねちょっと不安もあったし、このショーケースいけるんかと思ったんですけど、今は結構もう優勝できるぐらいのもう気持ちで、もう気持ちというかもう優勝できるよもうそんくらい自信あるショーになりましたね。はい、不安はないですね。結構昨日と一昨日とかでめっちゃ踊り込みできて、なんかもうそこで不安なとこはもう全部仕上げたんで、もうあとは本番かますだけです。パンマイ、マレーパンマイ踊ります。34歳カレーパンマイ踊ります。声でお手流しまーす。リハーサルです。テーマがねセプテーニさんとちょっと似ているんですけど、まあ、エイトロックスはエイトロックスにしかできないテーマ、宇宙のテーマで、今日は見てる人が楽しんでもらって、そして審査員の人にしっかり伝わっていい点数が出ればいいなと思います。やっぱリハーサル大事なんでね、はい、リハーサルでしっかり感覚をつかめるように頑張りたいと思いますね。なおちゃん、うん、一緒に喋ってよ。やだよ。いや今回のショーは短い期間で作ったにしては結構本当に詰まってるなって思います。なんか逆にいつも時間があって、なんだろう、変に頭固くしちゃうところがポンポン意見がもうこれしようこれしようっていろんな意見が出てきて、でとりあえずやってみてっていう感じで作ったんで、意外といい感じにこうなんか一番うまくいけたと思います。ないよね、うん、あんまり初めて、もうここ来たらもうすぐリハ行くって感じ。そうそうそう、ここで待たされるのはあんまりないです。結
怪我するとかそういうのがあって割とテイストのスタイルやっぱ2回連続パワーズきっちり。問題です。あと出ていいで。いや終わりましたけど、かませそうですか。もちろんかませるぜ。今日はこれをメッセージとして皆さんに楽しませます。戻ってきました。確かに大変だな。顔出せます。ジャンプはそのまんまでチャンで下がった方がいいんじゃないですか。今日終わったらゆっくり休みましょう。3日休みください。2日です。3日になるように。はい、3日になるように。俺らは絶対に勝たなきゃいけない。勝ったら3日、負けたら2日。みんなのモチベーションはこれでいくぞ。ジャッジのポイント見ていきましょう。9ポイント、9.5 ポイント連続で出ております。9ポイントも連続、合計は71ポイント。それでは暫定順位を確認しましょう。ありがとうございました。俺らの中でこうブレイキンのヤバさをもっとみんなにやっぱ知ってほしいという部分でテーマもあるんですけど、それよりスキルとか俺らの熱量を結構見てほしいなと思ってて、それが今日はなんか刺さったのがすごく嬉しかったです。ついにお待たせしました、皆さんって感じのショーケースが次見れると思うので、皆さんマジで楽しみにしておいてください。次俺らマジで1位取りに行くんで、よろしくお願いします。ありがとうございました。よしよし、誰よりも高いぞ。ね、短時間で作ってみんな体もね限界を迎えとる中作ってよかった。いや本当にもう正直もう死にそうなぐらいきついんですよ。体も筋肉痛だし、でなんかこの 70.5 位っていうのは本当になんか報われた気がしますね。その練習が今まで頑張ってきたのが、はい、なんか次ね結構自分らの実践策を持っていこうと思ってるんで、次に向けていいパスが
できたんじゃないかなって思います。はい、とりあえず次楽しみにしとってください。僕自身も、うん、この曲聴いて、うん、ちょっとアイデアはあったんで、まあスムーズには進んだんですけど、うまく。ただね、やっぱ難しいですよね、2日で作るって言って逆にこの2日がだけしかないっていうこのピンチがチャンスになったっていう感じですかね。もうなんかもうみんな集中力半端なかったんですよ。あー、やっぱこれが8ロックスの底力っていうか、あ、もう本当に毎回頑張ってるんですけど、今回は本当に自分らを褒めたいっす。よくやったって助け合いですね、本当に。あ、助け合い、本当に仲間がね、ピンチの時に助け合って、これぐらいの作品ができるぐらいの愛ですね、最終的には愛です。とりあえず皆さん、応援ありがとうございました。引き続き構成トロックス、次ラウンド10、皆さんが待ちに待ったやりますんで、お楽しみに。ではまた。いやー、かましたぜ。もうかませる気はしてたんですけど、ちゃんとしっかりかませてよかったです。ありがとうございます。みんながたくさん考えて、僕はも考えて、みんなで力を合わせてできたんで、よかったと思います。はい、なんで一回死んじゃおう。お疲れ様です。いやでも本当、その8ロックスの力ってやっぱりこう無限大やなって今日改めて感じたし、なんだろうな、すげえやっぱ楽しかったっすね。今まで低かったけんね、なんつってもなんか刺さってほしいラウンドに対してなかなか刺さらんかったのが、まあ、僕らのチームではあるんですけど、なんか今日はなんかストレートに気持ちよくいったなーってなんか感じがして、うん、すごい。よかった、マジでよかった。優勝する準備はもうだいぶできてるので、次マジで見とけよ、お前ら全員ぶっ倒してやっからなっていう気持ちで頑張ります。おっ、ありがとうございます。